どうも達也です。どうですか皆さん、ちょっとずつね元気になってきているかなと思います。皆さんね、何か不安に思って行動できなくなっちゃったとか、こういうこと起きたらどうしようと思ってこうなかなか行動できないなってことあると思うんですよね。僕もそういうことがとっても多かったんですよ。なので今回はそういうふうに自分が不安を感じてしまってなかなか行動できないなっていう、過去の僕みたいな人の参考になればなっていうお話をしていきます。でこの中でとっても大事なポイントが一つあります。僕たちっていうのは何か行動した時に起きた恐怖よりも行動する前の、ね、その時に考えた恐怖の方がとても大きく感じられるんだ。それはどういうことかっていうと、何かする前、ね、行動する前、あ、こういうこと起きちゃったらどうしようか、こういうこと起きちゃったらどうしようか、あ、やばいんじゃないか、やっぱりやめておこうっていう、こういうふうに考えが僕の場合はねぐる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 渦巻いていくんだ。でも実際行動してみるとそんなことは全然起きなかったり全然大丈夫だったりもするんだよね。こんなふうに僕たちっていうのは今の状態から何か新しいことに挑戦するとき、そんなときにとっても大きな、一番大きな恐怖を感じるようにできているんだ。なので皆さんが例えばパニック障害を持っていたり不安障害を持っていたりうつを持っていたり、いろんなね、ちょっとネガティブな要素を持っていたりします。僕はもう全部持ってたからね。でそんな時に何か自分が行動したいな、例えばパニック障害を持っていて家の外に出たい、こんなところに行ってみたいと思った時にとっても大きな恐怖を感じたりとか、不安障害もそうだよね、大きな恐怖を感じてしまう、不安を感じてしまう。で鬱っぽい人もやっぱり行動するのは嫌だなって思ってしまったり、変わるのはちょっと難しいのかなって自分の勝手に自分の頭の中で大きなハードル立てちゃったりするから、そんな時はまず行動してみて、行動してみるとそういった自分の頭の中の不安っていうのが解決されていったりもする。なんでかっていうと行動する前が一番ね不安が大きかったりする。なんだけどやっぱりとはいえ僕もそうだけど、こうなったらどうしようかっていうのが頭の中にあるとなかなか行動できないから、じゃあどうするかっていうと、皆さんねちょっとね手元にね紙とペンがあればやってみてほしいんだけれども、これね僕もとっても参考になったやり方なんで一緒にねやってみてもらえたらなと思うんだけども、自分の恐怖ね、こういうことになったらどうしようか、例えば僕の場合はね、すごくお腹が痛くなった、これは PTSD って言われて、そういったトラウマ的なものを持っていたから、食中毒が当たっちゃってね持っちゃったんだけども、そういうふうに、お腹が痛くなっちゃう、外行くとお腹が痛くなる、お腹が痛くなる、これはねとっても大きな問題でした。でこういうふうにどんどん見えるかな、どんどんこう紙に書いていってください。自分の問題を、お腹が痛くなっちゃったり吐き気がしたりとかね、吐き気がしたりとか、めまいがするとかね、めまいね、こういうふうにどんどん書き加えていくと、自分の問題ね、自分が恐れている問題っていうのがだんだん見えてきます。でそれらの解決策っていうのを横とかに書いておきます。お腹が痛くなったら近くのトイレにすぐに行こうね、とか吐き気が出てきたら、これも同じだよね、ちょっと戻そうになったらちょっと近くの公園に行ってみようとかね、めまいがしだしたらちょっと座れるところに行こう、カフェでもいいけどね、ちょっとね横になれるところに行こうとかっていうふうに対策を立てておく。そうするとさっき言った通り、自分が行動する時の、行動する時って一番不安に感じるのは行動する前だよね。行動する前にめっちゃ大きな恐怖を感じる。でそこから行動するのにはちょっと勇気がいる。で問題がたくさん頭の中に浮かんじゃうとそもそも行動できないから、このハードルをちょっと下げてあげるね、そうすると一番恐怖を感じるところでの恐怖の負担っていうのがちょっとちっちゃくなるから、ちょっとそこのね第その一歩目を踏み出しやすくなる、っていう風にどんどんとその行動する前の一番大きな恐怖っていうのをちょっとずつ減らしていくっていうのが大事になるんだ。これを皆さんにはちょっとずつやってみてほしいと思います。でポイントなんだけども、自分の感じるこういうのが怖いよっていうのはなんかノートか何かにどんどん書き加えていって、どんどん解決していってください。どんどんとね、じゃあお腹が痛いのはコンビニに行くとか、吐き気もコンビニに行く、コンビニ結構優秀だねっていうことが分かってくるんですよ。でめまいに襲われた時じゃあどうしようかっていうと、コンビニはちょっとねあれだから、じゃあベンチがあるところに行こう。そうするとなんとなく見えてくるよね、ベンチのあるコンビニか近くの公園があれば大体のことは問題解決につながるっていうことね、面白いでしょう。こういうふうに自分の問題を一度に解決する方法っていうのも浮かんできたりするから、こういうふうにどんどん書き出していって、その解決方法っていうのを調べてみる。その調べる方法っていうのはこういったところにある本とかでもいいよね。これもそうだけどもね、こういう心理学の本買ったりとか、
こういうメンタルハックみたいなね、どういう風にすれば元気になれるのっていう本を探してみたりとか、他にもこういう風なストレスね、痛みを和らげるのにはヨーガがいいよっていう本があったりとかね、はたまた自分に優しくなるためにはセルフコンパッションっていうのが使えるよっていろんなものがあるから、こういういろんなものを学んで、そのためにこうやってね自分の悩みと一段書き出してみる、そしたらこれがちょっとずつさっき言った通り、あ、じゃあ近くにこういった自分の恐怖心を感じたりとかお腹が痛くなるんだったらコンビニに行けばいいよねとか分かると、そのコンビニを探すようになるよねっていう風に、僕はもともとこういう風に昔大阪の日本橋っていうところをうろうろしてたんでね、こういういろんなこう恐怖心とか感じながら、でお腹が本当に痛くなるから、僕は大阪の日本橋のトイレ、ありとあらゆるところのトイレをもうマップに書いてたんだよね。ここにトイレがある、ここにトイレがある、ここにトイレがある、ここにトイレがあるけども、ここはあまり貸してくれないとか、そういうことをずっといっぱいメモしてたんだ。そうすると大阪の日本橋のトイレを大体のことをね、どこにここにあるって分かるようになっちゃった。そうするとね、お腹が痛くなることへの恐怖心っていうのが減るんだよね。なんでかっていうと、ここの近くにあのトイレがあるし、あっちまで行く途中にお腹が痛くなったらあそこのトイレもある、でここでめまいがし始めたらここで休もうっていう自分の問題の解決策っていうのがたくさんあったから、そういうふうに自分を助けてあげることができるよね。こういうことをちょっとずつ始めていくと、その初め不安は大きいけれど、実際に取り組んでみると不安っていうのはちっちゃくなっちゃったり、その初めの大きな不安っていうのもある程度こういうふうに問題解決していけばちょっとずつ減らせる、その大きな負担っていうのを減らせるから、どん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 行動していきやすくなる。でまあそういうふうな問題解決策を用意しておくと、行動した時はやっぱ楽しいんだよね。楽しい。で楽しいし、行動した時に、あ、恐怖感じた、やばいって思ってから解決策を探すと、もう今度はパニックになっちゃうから、でその解決策があると楽しいし、あ、ピンチになったり休めるとかもあるって、リラックスもできるよねっていう風に、どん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 成長していって、ちょっとずつ改善できる。そうすると自分の問題って自分で解決できるよねっていうのが見えてくるから、どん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 そういったトラウマっていうのもちょっとずつマシになってて、不安っていうのもちょっとずつ減るんだ。でポイントなんだけども、不安は全部消そうとしないっていうのが結構大事になりますね。まあね、これだけノートに書いて不安を解決したりっていう方法を話したんだけれども、全部が全部解決できない問題もあるから、ある程度やってみて、ある程度解決する方法を考えてみて、とりあえずやってみてね、その初めの時に一番恐怖を感じるんだってことを知っておくと、あ、めっちゃ怖いって思っていても、あ、そうか、初めに一番恐怖を感じるって言ってたから今はその状態なんだっていうことに気づけて、ちょっとずつ行動できるようになるから、そしたら自分が不安で行動できない自分を責めてしまうっていうことも少しずつ減っていくから、そしたらちょっとずつどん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 行動できる。で元気になったら、そういったことをね、皆さんの周りに辛い人がいたら教えてあげてください。自分の取った行動とか、自分を元気にしてあげるために学んだものとか、実際に取り組んできたものっていうのは人のためにも役立つんだっていうことを考えるだけでもちょっと勇気が出るよね。この自分の行動は誰かのためになるかもって考えられるから、そういったことも頭の片隅に入れておいて、ちょっとずつ動き始めるね。一番初めは怖いけど、ちょっと乗り越えたら、あれ、そんなでもなかったなってことがよくあると思うので、そこをね、乗り越えていってほしいなと思います。そして乗り越えたらそれが誰かのためになるので、そうやってね、ちょっとずつ前に進んでいってもらえたらなと思います。はい、ではではそんな感じで、今回は恐怖心を感じるのは行動する前が一番大きいよっていうお話でした。そのための方法論っていうのもリストとかにあったりもするので、自分が気になるものがあったらそれを実際に自分でポチってチャンネルのリストを押して、あ、この解決策あるなと思ったらそれを実際に取り組んでみる、はたまた、あ、解決策なかったな、でもこういうの欲しいなと思ったらコメントに書き込んでみるとか、ツイッターにメール送ってみるとか、ラジオの方にコメント書いてみるとか、ノートに書いてみるとか、いろいろあるので、何かしらのアクションを起こしてくれたらなと思います。そんな感じでまたお会いしましょう。ちょっとずつ良くなると思うので、ちょっとずつ行動してみてください。行動しないことが一番今日怖かったりするからね。ではでは、またお会いしましょう。またね。ちょっとずつ良くなると思います。よかったらチャンネル登録してみてください。嫌な場合はしなくても大丈夫です。自分で決めてね。またね。